UFO5 時のチャイムが鳴ると、まるで命のリミットが来たかのように、趣味の教場で帰る小学生たち。あの頃は柿焼けおやけのメロディーが流れる中、友達と駆け足で帰ったものです。今思えば、あの習慣は地域の豊かを深めていました。夕方のチャイムが光ると、家族が待っている安心感もありましたね。でも今はどうでしょう。スマホに夢中で時間を忘れてしまう子供たち。あの昭和の光景が懐かしいです。あの頃とのシンプルな幸せ、もう一度取り戻したいですね。